夏前ギリ書き込めるかなと思って。ああ、ちょっと書き込めなかったですね。今11月なんで。確かに。はい。ということで今回ですね、22歳女性の方で 800cc 吸引できた方の二の腕肩脂肪吸引のマーキングから施術風景、ビフォーアフター、術後のインタビューについて紹介していこうと思います。ではもう早速見ていきながら解説していきますね。はい。まずはいつも通りマーキングからです。マーキングの時に本当にこの解剖に沿ってマーキングしているんですけど、最初はですね、肩の三角筋のところですね。一番この三角筋のところが大きいので、そこの張り出しの部分が気になるということで、脂肪吸引を受けてくれる方が多いです。三角筋をしっかりマーキングして、次は二頭筋と三頭筋の筋のラインですね。そこを区別して行ってマーキングしていきます。黒で書いているのが実際の解剖の走行に沿ってマーキングしています。なので触診しながら筋肉がどこにあるかっていうのを確認しながら行っています。大体この二の腕肩の脂肪吸引で気になるのは、最近だとこの肩を締めた時の張り出しですね。90度になっていないっていうのを気になっていて、直線ラインにしたいということで多くの方が希望してくださっています。そこの角度をしっかりと90度にする。また横に伸ばした時にちょっと振り袖の部位がボヨンと下に下がるのが嫌ということで受けるのが多いので、そこの部位を二の腕で取るっていうのが二の腕肩の脂肪吸引で最もスタンダードで一番人気の施術になってきます。他にも施術として、例えばこの肩甲骨の横の締めた時のはみ出したお肉とか背中のお肉とか、あとは前側ですね。太い人だと前側も取ってあげたりするとより理想になるんですけど、そういった追加の施術部位もあるので、そこは参考にしてみてください。で、しっかりと取る部位を青でマーキングしていきますね。このマーキングの時にシミュレーションしながら行っていますね。しっかりと皮下脂肪の厚みなどもこの時に確認して最終チェックですね。どれぐらいの量が取れそうかとか、たるまないかとか、そういったところはこの時に着目しながら行っています。では次に施術動画を見ていこうと思います。まずはいつも通りチュメ剪定器を巻いていきますね。しっかり取れそうな方の場合はもう本当にチュメ剪定器を大体片側 700cc ぐらいですね。少ない方だと 500cc、600cc の時もあるんですけど、700cc ぐらい巻いてあげて、しっかりと脂肪を膨らましてあげるっていうところもあります。そうやって脂肪を膨らましてあげることによって吸いやすくなったりとか、ポコつきの軽減もできるので、いつもそうやってやってますね。この中面剪定器の棒からだいたい流量が1分間に350ぐらいの流量で流してくれてると思います。で、この中面剪定器を入れるときに結構脂肪の感触がわかるんですよね。で、この人の脂肪は硬いなとか脂肪が柔らかいから吸いやすいなっていうのがありますね。で、最近研究で明らかになってるんですけど、糖尿病の治療薬で PPAR-α っていうのを阻害する薬、シアゾリジン系であると思うんですけど、それの PPAR-α が結構発現が強い人ほど脂肪細胞が硬くなるっていう研究があって、結構やっぱそういうのも関係してるんだろうなと思いながら硬さだったりをちょっと見てますね。やっぱり一般的に硬い脂肪っていうのは炎症が起こっている可能性はあるので、そういった意味でもやっぱり修正の脂肪吸引とか基本的に硬くなってるんですよね。次にベーザーですね。これは超音波の熱を利用して脂肪を柔らかくする作業ですね。これは毎回行っています。だいたい片側1分から1分半ぐらいかけて脂肪を柔らかくしていっています。先ほど言ったように硬い脂肪もあるので、その時に熱を加えて柔らかくしてあげることで、そういった硬い脂肪も柔らかくしてあげて均一に脂肪を吸引することが可能になってきます。柔らかくしてあげることで吸引もしやすくなりますし、あと一応アメリカで言われているのが、このベーザーによって熱を加えてあげることで術後の皮膚のタイトニング効果ですね、引き締め効果もあると言われています。脂肪を取った後に皮膚がたるむのをやや改善してくれるとは言われています。ただそこまで強いたるみ予防効果はないと思うので、そこを期待してベーザーをやるのは少しちょっとオーバーかなとは思ったりもしますね。しっかりと肩の部位なども念入りにベーザーをかけて行っています。次に脂肪吸引に移っていきます。この加入例を使って 3.7mm ですね、加入例を使って吸引していってます。本当に二の腕肩の脂肪吸引は一見なんか大胆な作業に見えるんですけど、実は繊細で、筋肉の走行なども複雑に混じり合っているので、気をつけて吸わないと本当に術後の仕上がりに影響してきます。また結構血流なども繊細なところなので、皮膚の厚みなどを確認しながら行っていますね。今口頭2箇所、その脂肪吸引の加入例を入れる管を入れるところの穴を2箇所、脇のところと肘のところにつけている白いのが分かると思うんですけど、これをやっぱり2箇所つけておくことで、上からも下からも吸えるので、そこでバランスをとって均一に吸うことが可能になってきます。
なので僕としては二の腕肩の場合は2箇所つけてますね。もちろん1箇所で行うことも可能なので、もし傷跡が気になるっていう方の場合は1箇所で行うことは可能です。ただし、より綺麗な感じにするために2箇所つけておくっていうのは必要なんじゃないかなと思います。ではビフォーアフターの皮下脂肪の厚みを見ていきましょう。脂肪をややこうやって厚みがつまめるのがわかるかなと思います。こちら術後ですね。かなり皮下脂肪取れてすっきりして厚みも触れないのかな、わかるかなと思います。ではここから実際の術後3ヶ月のインタビュー動画を見ていこうと思います。じゃあちょっと3ヶ月ってどうですか？腫れとか痛みも水もなくなったので、全然快適に過ごせる。快適に、はい、どうですか？その時には。めっちゃ満足。よかったです。全然触った感じも前と全然違う。そうですね。ちょっとまだ硬い感じあるんで、そこがなくなるともっと滑らかになる。ここ硬いですねっていうか、こういうところはもっとシュッとしてもっと綺麗になるのでかな。なので完成6ヶ月ぐらいなんで、今3ヶ月目で、太さはもうちょっとかな、ちょっとだけ細くなるとは思うんですけど、あんまり変わらないかもしれないです。はい。痛かったですか？痛かった。1週間ぐらい結構痛かった。1週間。シャンプーとかできましたか？最初の2、3日全然できなくて、頑張りました。頑張った。そうやって。なるほど。そのなんであれでしたっけ、脂肪吸引やろうと思ったんですか？ずっと二の腕の太さがコンプレックスだったのと、持つ前ギリ確かに書き込めるかなと思って。ちょっと書き込めなかったですね。ちょっと無理でした。今11月なんで、確かに。そうか、3ヶ月だから、そうですね。確かに。夏やりましたもんね。はい。ちょっと時期が、来年の夏にちょっと楽しみを持っといていただいて。傷跡がまだ、大体半年なんですけど、1年ぐらいかかることはあるので、ちょっと経過見てほしいのと、なんか不安なこととかありました？その脂肪吸引前と後で。仕事がデスクワークなので、大丈夫かなって思ったんですけど、いや、最初の1週間とかはちょっと痛いと思いながらやってて、でもすぐ終わりました。2週間目ぐらいからはもう普通に業務こなせました。デスクワークってこれパソコン？ずっとパソコンで曲げてできました？ギリ。結構きつかったこと。曲げる動作がちょっときつかったなるほど。そうなんだ。この状態で動かすのは痛い？これは大丈夫なんですけど、ちょっとこんぐらいになると、なるほど。人が引っ張られてる感じはしました。なるほど。そっか。じゃあちょっと痛いからデスクワークも大変ってことですね。1週間ぐらいは。1週間ぐらいは。どんな痛みでした？鈍い痛みっていうか、引っ張られてる感が強くて、これ以上曲げられないなみたいな感じの痛みっていうか、突っ張り。なんか強い筋肉痛ってよく言うんですよ。そうですね。じゃあ痛みが腫れない出血どれぐらいで引いたんでしたっけ？2週間ちょい。で、拘縮が出てきて、まだ拘縮ちょっとありますもんね。結構辛かったですか、拘縮は。術後とかと比べると全然。全然。一番術後が。そうですよね。水抜きましたもんね。抜きました、2回。そうですよね。結構溜まりました。結構がっつり取ると溜まりやすいんですけど、2回溜まって、それ結構きつかったですか？そうですね。違和感みたいな。そうですよね。なんか重たいですよね。はい。ということで、ここからはですね、術前1週間後、1ヶ月後、3ヶ月後の経過を一緒に見ていきましょう。まず、これが術前ですね。やや振り袖部分のもたつきが気になるかなと思います。1週間ではしっかりとってるので、腫れない出血もしっかり出てますね。この黄色みがだんだん引いていきます。1ヶ月です。かなりスッキリはしていますが、この肘上とかはまだボコッとした感じありますね。3ヶ月ではかなりスッキリしていますよね。本当に術前と比べても皮下脂肪の厚みも減ってシャープでストレートのラインになっています。今回は22歳女性の二の腕肩の脂肪吸引の詳細を解説していきました。この方かなり変化しているのがわかるかなと思うので、もしこの肩周りですね、なんか太くて気になるって方は
相談していただければ綺麗にしますので、ぜひ一度カウンセリングなども来てみてください。それでは今後も脂肪吸引の動画配信していこうと思うので、チャンネル登録といいねよろしくお願いします。それでは。